よろしくな。ま、こんなもんか。楽しかったぜ、あんた。恋も喧嘩も目いっぱい楽しまなくっちゃな。面倒ごとのねえ人生なんて、こっちから願い下げだぜ。俺はどこまでも高く空を舞う蝶これっぽっちの文句も出ねえほど、かっこよかったろ天下を枕にのたれ死に、か。いい夢、見るんだぜ。あんた、 目が死んでるぜ。あばよ。散り際の微笑み、見事だったぜ。次の勝負までお預けってか。ま、そういうのもあるかねえや。あんたとの再会、楽しみにさせてもらうぜ。いいねえ。やっぱり喧嘩はこうでなくっちゃな。あんたもそう思うだろハオ丸マル。その高みてえに、 あんたもいつか、あの空を自由に飛べるといいね。この国を思うあんたの心は悪かねえさ。だが、その方法じゃいい国は作れない。分かってんだろ半蔵ほどじゃねえが、あんたもいい腕してるな。合わせてやりたかったが、悪いね。目にも止まらぬその妙義。 その燃えるような目。いいねえ、あんた。きだねえ。楽しそうに舞うねえ。こっちまで楽しくなってきしまう。手心でも加えたかあんた。こんなもんじゃねえだろ。ジューベすまねえな、ジューベさて、じゃあ行ってくるぜ。心配すんな。すぐに戻ってくるからよ。 あんたみたいな大男。江戸では滅多にお目にかかれねえからな。つい勝負に熱が入っちまったぜ。俺に敗れるとはまだまだ甘いな、ハンって、冗談だよ。あんた、影武者だろ。最初から気づいてたぜ。あばよ。あんたのそのギラギラした目、嫌いじゃなかったぜ。 因果応報って言うだろうそういうことだ。恨みっこなしだぜ。あんたは顔も剣術も格別の別品さん。なんだが、何かすっぽりかけちまってるようで、気味が悪いな。前内町ってな、やっぱ惨めなもんだぜ。あんたもいつか、前るといいね。男も女も関係ねえさ。 あんたは一流の剣士だった。いい勝負だったぜ。力強くて豪快で。でもあんた、よく見りゃ可愛い顔してんだな。足踏みつけるわ、裾引っ張るわ。あんたすれやってたんだな。戦術かと思ったぜ。大人の喧嘩は怖かったかいこれに懲りたら家に帰んな、お嬢ちゃん。 聞き迫る立ち筋。いいねえ。あと十年先くらいに出会ってみたかったもんだ。むくろごと消えちまったな。供養してやろうと思ったんだが。まあいいか。あんたとはいい酒が飲めそうだ。だが、さすがに火が出るほど熱すぎる喧嘩はごめんだぜ。悪いが、 俺は誰の下にもつかねえのさ。それに、やりたいこともあるんでね。他を当たんな。へ <laughs> へあんたも俺も、水も滴るいい男ってな。この国をいい国へ導く。か <laughs> どれだけ道が険しかろうと、あんたの頼み、絶対に成し遂げてみせるぜ。さて。 次はどこに行こうか。誰も見たことねえ場所に行ってみてえな。十兵衛と半蔵には悪いことしたな。だが、じっと成り行きを見守るなんて、俺の柄じゃなくてね。さあ派手に咲かせようか恋も喧嘩も、男の花だぜ侍商談